どうも大島です。この動画では Facebook を使って1ヶ月で500人の友達を作る方法をお伝えしていきます。Facebook はですね、本当に自分のお名前も相手の名前も本名でやってますし、一番ツールとして使いやすいのかなと思ってます。実際にね、使ってる方たくさんいらっしゃるんで、それをどうやってどんどんフォロワーをね、増やしていくかというところなんですけども、皆さんはどうやってフォロワー増やされてますか？これはですね、実際僕がやって、1ヶ月で500人、3ヶ月で1500人の、お友達を増やすことができたノウハウをもう直接お伝えできたらと思ってます。Facebook はですね、しっかり自分のブランディングをして、自分の好きなこととか興味のあることを、発信をしていく。そして同じ属性の、ね、人たちが興味を持って集まってきてくれる。ただ最初からその集まってきてくれるって環境を作るのってなかなか難しいんですよ。なぜかというとやはり、見てくれる、フォロワーお友達がいて、その先のお友達、その見てくれる友達がいいねを押すことによってね、その先の友達が見れたりっていう風にどんどんとこう波紋を起こしていかないとなかなか、シェアしていくってこう増えていくってことができないんですよね。なので、まず自分自身に友達がいないことには、広がっていきません。なのでその友達の作り方として一番、もう手堅いというかね、もうこれやってくださいっていう方法があります。それはご自身の属性の人たちが集まっているグループにまず飛び込んでください。例えば、僕だったら芸能系だったので芸能系で集まっているグループに飛び込んで、直接 DM、ダイレクトメッセージを送っちゃうんですね。で、その送るのもちゃんと人を選びます。ちゃんと人を選ぶ。どういう人を選ぶかというと、1000とか、何千いいねついている人もいいんですけども、その人がちゃんと他の人をいいねしているのか、他の人に対してコメントをしているのかっていうところをね、すごく大事なんですよ。そこをちゃんと見て、この人は普通にユーザーとして、自分から積極的に行動を起こしている人だというところが、ちゃんと分かれば、その人に対して直接メッセージを送ります。送り方としては、同じ属性が集まっている場所ですからね、話が合うはずなので、そうだな、それから例えばじゃあゴルフにしましょうか。ゴルフとかで、その人も実際にゴルフをやっている方だとしたら、あなたのタイムラインを見て非常に興味を持ちましたと。で、もう私もゴルフが大好きなんで、ぜひゴルフのお話をね、語り合いましょうよと。もうぜひお近づきにならせてくださいという感じで、ちょっとね、面白くというか、自分のね、キャラを出してダイレクトメッセージを送ります。ここで絶対にしちゃいけないのは、営業をかけることは絶対しないでください。もう本当によくあるメッセージがいきなり飛んできて、片手間のでね、副収入を得れる生活ちょっと興味ないですかとか、プロフィールを見た瞬間にスマホ1台で窓生活してますみたいなね、引くでしょっていう。で、もう完全にそうやってやっちゃってる人もいっぱいいるわけで、もうそういうのに免疫をついてる人ってたくさんいるわけですよね。我々もそうです。だから同じことは絶対しない。もうそういう人と同じことをした段階でもう嫌われてしまうので、嫌われちゃったらその人の奥にあったたくさんの人たち、つながりもみんな失うことになってしまうので、もう大損害なわけですよね。なので本当に入り口丁重に、もう本当に人として興味を持ったんで仲良くなってくださいっていうのを送るんです。これを1日最低30件送るんです。これね、やってる人ね少ないんですけども、大体30件ぐらい送るとFacebook からなんか怪しまれます。例えば、滝の画像をね3つ選んでくださいみたいな、ちょっとロボットだと思われちゃうんですね。そういうのもやっても別に普通にやれば問題ないので、そこを、気にせずにもう30件って決めたら30件毎日必ず DM を送るんですよ。こっちからつながってくださいっていうことをどんどんアプローチしていきます。で、一度そういうふうに丁重にですよ、ご自身がそうだったら同じ風になると思うんですけど、自分のもとにね、丁重にあなたに興味を持ちましたっていう、メールが来て、その人いい感じだなって、プロフィールとか見ても自分と趣味が合いそうだなと思ったら返信するじゃないですか。で、別に友達になること自体は全然嫌じゃないですよね。そうやって
つながる、まずはつながる。そして、自分の発信をね常にやっていく。もちろん相手のものもいいねもしてコメントするとかね、友好を深めていって、もう数を集めまくるというよりは、もう濃厚な100人とかでねぐっと信頼関係作ってる方が強いですから。なので、それを毎日30件、1ヶ月やれば900件ぐらいね送ることになりますけども、そのうち500件は大体普通に友達になってくれます。実際僕もそれになってもらいました。で、1500人のお友達を作って、Facebook を運営することができているんですね。なので、必ずやるべきこと、ノウハウの一つとして、自分からまずグループ、属性の集まっているグループに飛び込む。そしてその中でも最もアクティブに動いている人、最もアクティブに動いている人、いいねしてる人、コメントしてる人ですね。その人に集まってる人、すごく人気がある人というよりは、その人自身が人に対してちゃんとレスポンスとかしてるってことです。そういうアクティブな人に対してもうドストレートに、DM を送りましょう。営業とか一切なし、もう本当にあなたに興味がありますということで送る。で、返信できたらちゃんとそこでコミュニケーションを取る。リアルな世界ではこういったことは当たり前に皆さんしてるはずなんですけど、どうしてもインターネットを通すと、ね、そこがすごくおろそかになりやすいんです。実際僕も今こうして画面の向こうのあなたと、話をしているつもりで話してるんですけども、ここがね、何も考えずにというか、その人のことを考えずに発信してしまう人とかやっぱたくさんいらっしゃるんですよ。なのでインターネットといえども画面を通してやっぱり一人と人なので、ここはもうリアルと変わりません。そこはやっぱりしっかりと、なんていうんですかな、おろそかにしないで、つながりっていうのはスタートした方が確実に、成果につながります。そしたら自分のねファンになってくれる人、そしてその人がいいねをしてくれたら、その人の周りのお友達にも自分の存在が知られる。で、口コミが起こるかもしれないし、そういったことを積み重ねていくことで本当に濃厚なね、お友達っていうの、フォロワーっていうのができてきます。これは全部の、SNS に言えることですけども、特に Facebook はもう個人でのやり取りとか、ね、本名でのやり取りっていうところになってくるので、もう一回嫌われちゃうとね、ほんとそこってバーッさり切れちゃうんで、すごく大事です。そこをもう徹底的に意識して、もう今日からもう30人なら30人送るんだ、DM 送るんだって決めてやってみてください。確実に濃厚な友達が増えます。今日は以上です。